やっぱり3人とも立体起動がうまいな。僕じゃついていくのがやっとだよ。先輩方に比べればまだ未熟だ。にしてもエレンは実戦の中でさらに上手くなってる気がするぞ。俺やベルトルトもうかうかしてられねえ。訓練兵の最初の時なんて宙で逆さづりになってたのにな。あれは装置が破損してたからだろう。それにこんなんじゃまだまだダメだ。巨人を駆逐するにはもっと強くならねえと。エレンはブレないな。僕も見習いたいよ。俺たちにも曲がらないものがあるだろう。戻れなくなった故郷に帰るんだ。ああ必ず。僕も三人みたいに強くならなきゃダメだな。こんなんじゃ夢を叶える前に死んじゃうよ。前に話したよね、外の世界を探検したいっていう夢。まず海っていう大きな水たまりを見てみたいんだ。そうだな、みんなで頑張ろう。俺は巨人を駆逐してアルミンと一緒に外の世界を探検する。ライナーとベルトルトは故郷に帰る。全員で叶えるんだ。おう、そうだな。エレン、今度狩りに行きませんか？狩りか。お前と一緒ならうまく捕まえられそうだな。サシャ、狩りなら今度私が付き合ってあげる。エレンを危険な場所へ連れて行くのはやめて。そうですか、ならミカサを誘いますね。エレン、私の髪留めを見なかった？落としたのか？探すんなら手伝うぜ。やっぱり自分で探してみる。ごめんなさい。そうか。積極的に手伝おうとするなんて。エレンはクリスタに何か特別な感情でも？エレン、今クリスタの頼みを断ってなかったか？クリスタをいじめるんじゃねえよ。はあ、妙な言いがかりはよせよな。エレンじゃなくあなたに手伝ってほしいみたい。早く行ってあげた方がいい。ふん、なんだそういうことか。おいミカさん、何も嘘ついてまであいつを追い払わなくても。まさかクリスタじゃなくて彼女に特別な感情が？ああ、さっきから何ブツブツ言ってんだ。エレン、怪我してない？ああ平気だ。喉は渇いてない？水を汲んでこよう。いや大丈夫だ。お腹空いてるんじゃない？私が何か取ってこよう。いい加減にしろって。俺はお前の弟でも子供でもねえぞ。ふざけんな羨ましい。じゃあ何怒ってんだ？お前は自分がいかに恵まれているのか分かってんのか？ああ？はあ？お前の方がよっぽど恵まれてんだろ。優しい母さんだっているしよ。うるさいバカ、そんな話はしてねえだろ。ああ気分悪い、心底ムカつく野郎だぜ。なんだあいつ、わけわかんねえ。リヴァイ兵長。お前か、今日はエレンのやつと一緒じゃねえのか。お互いの任務もあるので。でも私がついていないとエレンはきっと早死にしてしまいます。あなたの班にいるときはあなたがきちんとエレンを守ってください。あのガキの重りは俺の仕事だが、やつはお前に念押しされなきゃいけないほどひ弱なのか。あいつが暴走したときは俺が処分する。ひ弱ならひ弱で楽に殺せそうでいいがな。このチビは調子に乗りすぎだ。いつか叱るべき報いを。何ブツブツ言ってんだ、クソでも我慢してるのか。あれ、二人で何してるんだい？エレンがどうとかって聞こえたけど。巨人化の話？水臭いな、私も混ぜてよ。あ、そういえばミカサは
最初に巨人化した直後のエレンと出くわしたんだよね。あ、はい、トラストクで。私も見たかったな。リヴァイも彼が部下だから近くで観察できるだろうし。ああ、二人とも羨ましい。相変わらずだな、クソメガネ。あなたは確か中東兵団の。エレンを撃ち殺そうとした隊長。貴様か、イエガ。あの時のことを私を恨んでいるか。いえ、兵士の命を預かる指揮官としては妥当な対応だったかと。殊勝な心がけだ、はあ、私はまだお前を認めたわけではないからな。まだそんなことを。待て、アッカーマン。ピクシス司令が認めた以上、イエガーは同じ兵団の仲間だ。敵対する気はない。ああ、どうも。典型的な中間管理職だね。隊長、肩に糸くずがついてますよ。取りましょうか。いや、それ以上近づくな。え？いや、いいんだ。糸くずぐらい自分で取れる。キッズ、お主は繊細すぎるのがたまに傷じゃ。司令、常に最悪の事態を想定して動いてくれる立派な部下ではあるんじゃがの。やあみんな、元気でやってるかな。あ、ハンジさん、どうしたんですか。若い子たちと親交を深めようと思ってね。嫌な予感が。あの、ハンジさんって捕まえた巨人を使っていろんな実験してたんですよね。聞くなよバカ。実験ってどんな実験だったんですか。おい、やめろって。やっぱりみんなも興味があるんだね。巨人について知ることは大事なことだよ。休養を思い出した。行こうアルミ。休養って。いいから。ん、仕方ないね。じゃあ残った君たちだけに実験について詳しく教えてあげるよ。はい、お願いします。結局実験で新たに得られた情報はなかったんだ。ここまで話したことは君たちも知ってただろう。はい、訓練兵の時に全部教わりました。なのでここからは私の推論を交えてもう一度解説するよ。はい？いえ、もう。まず巨人との意思の疎通についてだけど、興味深い事例があってね。コリン、サシャ。一晩ぶっ通しだった。だからやめろって言ったんだよ。訓練兵として鍛えられている頃は何度もくじけそうになったけど、無事卒業できてよかった。女神クリスタだからいいが、そのセリフ、他の成績10番以内のやつが言えば嫌味に聞こえるぜ。そんな、そもそも私よりあなたの方が10番以内にふさわしかったのに。馬術はともかく立体機動術なんてあなたの方がずっと。私は他の連中と協力するのは性に合わないからな。単独で突っ走ってたのが減点されたんだろう。そう言うけど私のことはよく助けてくれるじゃない。いつかの町への巨人襲撃を想定した訓練の時も、私たちの班は随分遅れを取っていたけど、終盤であなたが頑張ってくれたから。別にお前のためじゃねえよ。班の連中に恩を着せようと思ったんだ。あいつらには後でたっぷりと礼をさせてやったさ。もう私にはお礼も言わせてくれないんだから。でも今だって同じだよ。巨人と戦うのは怖いけど、あなたと一緒なら
なんとかなりそう。はいはい、私はこれからも女神クリスタにお仕えしますよ。もうまたふざけて。でも頼りにしてるね。アルミ大丈夫？怪我してない？平気だよ。まあ足手まといにならずに済むなら多少の負傷は。よかった、怪我がなくて本当によかった。神様。おいアルミ、目の焦点が合ってねえぞ。ジャン、あなたは大丈夫？怪我はない。それより喉が渇いちまったな。少し我慢してね。後で水を持ってくるから。女神。水ぐらい自分で汲みに行かせろよ。ライナー、前線に出てたよね。平気なの？問題ない、少し手を切ったくらいだ。放っておいたらダメだよ。道具持ってるから手当てするね。結婚しよう。こいつら、私のクリスタを変な目で見やがって。死に急ぎ野郎と一緒に出撃するとこっちの命まで削られる気がするぜ。そりゃ誰のことだ。心当たりがあるならそれで合ってるよ。飽きずによくやるよ。ジャンはそいつより麗しきミカサと一緒に出撃したいってことだろ。はあ、黙ってろよ。なあジャン、死に急ぎ野郎なんて名前のやつはいないと思うんだが。お前も黙ってろコニー。そうだ、面白いところなのに黙っていてくれバカ。しかし疲れたな。どうせ同行するならいざって時頼れるやつはいいぜ。それには同意するけどな。そうだね、例えばライナーとか。ふん。誰かさんは今だっていつもライナーとべったりじゃねえか。それ誰のことだい？ああ、そうな。なあジャン、誰かさんなんて名前のやつはいないと思うんだが。もういいよコニー。マルコ、本当に死んじまったんだな。僕はジャンが指揮役に向いてると思うな。弱い人の気持ちがよく理解できるし、現状を正しく認識することに長けているから、今何をすべきか明確に分かるだろう。マルコ、他の奴らと一緒に焼かれちまってすぐにどれがお前の骨だか分からなくなったよ。今何をすべきか。だから俺は調査兵団に。君はジャン・キルシュタインだったか。団長。もともと憲兵団志望だったと聞いた。よく恐怖に耐えてくれたな。巨人と戦うのが怖くないわけじゃありません。誰かに説得されたわけでもないです。おお、ではなぜ。俺はただ誰のものとも知れねえ骨の燃えかすにがっかりされたくないだけです。トロストク奪還戦の犠牲者のことか。死んだ仲間に失望されないため。いい答えだ。じゃあ君は勇敢な兵士だ。これからもよろしく頼む。ジャンがベルトルトの占いがどうとか言ってたけど、あれ何のこと？ベルトルトの寝相で運勢を占うんだ。今朝は体半分窓から出てた。天気は快晴だ。外に？通りで起きた時くしゃみが止まらなかったわけだ。昨日は左足を大きく上げて頭の下に敷いてた。商売繁盛の印だ。頭の下？後頭部が痛かったのはそれが理由か。一昨日は正座して上半身をうつ伏せに床に投げ出していた。待ち人来たるってことだな。正座？そうか、そのせいで足がしびれてたんだ。その前の日は壁に寄りかかって肩から逆立ちしてた。序南の僧ってやつだ。逆立ち？そうか、そのせいで。いや待ってくれライナー、あんまり言うと恥ずかしいじゃないか。
やっぱり狩りで大切なのは、初めはバッと獲物を見つけたらじわりとですね。だな。俺はシャッと言ってグワーンと追い詰めるようにしてる。それは一人前の証拠ですね。うちの父はシャキーンと出発してシュワッと狩ってました。二人とも何を言ってるんだ。わからないんですか、ベルトルト。狩りのジュバッって動きは立体軌道にも応用できますよ。俺は罠を仕掛ける時のスパンって動きを応用している。天才の俺ならではだろ。ガキども、面白そうな話をしてるじゃねえか。俺にも教えてもらおうか。あ、リヴァイ兵長。ですね、まず狩りの基本は、そう、身のこなしです。立体軌道のように動いてはいけません。特にジュバって動きは厳禁です。そうです、戦場と違って罠を仕掛けるときはスパンってしちゃいけないんですよ。さっきと言ってることが真逆じゃないか。お前らふざけてるのか。いや、その…はあ、こんな日はお肉が食べたいですね。おいおい、芋の間違いじゃねえのか。だな、サシャといえば芋だろう。もちろんお芋は大好きですよ。ふかしてもよし、煮てもよし。ですが、肉の魔力には勝てません。シチューにステーキ、ソーセージ、燻製、メンチにカツレツ、調理法もよりどりみどり。この世で一番おいしい食べ物、それがお肉です。くそ、こいつの話を聞いてると腹が減ってくる。おいしいだけじゃありません。食べたお肉は私たちに力を与えてくれます。その力があれば巨人から領土を奪還できます。領土を奪還すればまた鳥やイノシシなどの獲物が増えます。そうすればさらにお肉が食べられる。素晴らしいじゃないですか。お肉で世界は回る、つながっているんです。なあ、サシャが何言ってんのかわかんねえんだが、それは俺がバカだからじゃねえよな。ああ、俺にもわからん。もう我慢できません。上官の食料庫からお肉を取ってきます。サシャ、おい待て、やめろ。貴様らまだ巨人の餌にはなっていないようだな。教官、なぜここにおられるのですか。第104期の新兵どもがふぬけておらんか、この目で確かめに来たのだ。貴様はライナー・ブラウンだったな。卒業成績は良かったが、気を緩めておらんだろうな。はっ、実戦に出て、いっそ気を引き締めております。コニー・スプリンガー、貴様はどうだ。はっ、ふぬけず励んでおります。ふん、ならいいがな。少し戦闘に慣れてきた今が一番危ないのだ。経験のない新兵が少しでも調子に乗れば真っ先に巨人に食われる。肝に銘じておけ。はいはい。皆さん、お肉を手に入れました。どう調理するのがいいですかね。サシャ、それ上官の食料庫から盗んできたやつだろ。返してこい。教官。え、教官、教官もお肉食べません。だ、ちょっと。また貴様か。ハンネさん、よう、お前ら。それにしても大きくなったな。志願しなくを出てもう5年だからね。まあ変わらんところもあるが、エレンは未だにミカサにおんぶに抱っこか。はあ、なわけねえだろ。そもそも昔からこいつが勝手に。それはあなたがすぐ衝動的に行動するから。ったく
いい加減にしろって。アンネスさんこそ今は飲んだくれてねえのかよ。当たり前だ。しかしあの頃は良かったぜ。ただ飯ぐらいの兵士ってバカにされてたのに。あれで良かったんだよ。エレンに言わせりゃまやかしの平和だったのかもしれんがな。壁の外に出られず家畜みたいにずっと壁内で生きていくなんて俺は嫌だ。僕も。人類はいつか外の世界に出ていくべきだと思うよ。若いお前らには退屈だったか。けど俺はあの頃を取り戻してよ。お前ら三人が騒いでる横でのんびり酒を飲んでいられるような日々をな。ハンネスさん。だってよ、今の立場じゃ昼間っから飲んだくれてるわけにはいかねえだろ。結局飲みたいだけかよ。俺が憲兵団の上に立ったら団員の不正は許さない。税をちょろまかしたり市民の土地を奪ったりはさせん。すごいマルロ、あんたはそういうやつだもんね。とにかくな、死ねとは言わん。だが恥を知ってもらう。理性がないってことはところ構わず排便する動物と同じ。お前はマルロだったか。なかなかのご高説だな。ナイル師団長。すみません、このバカが生意気言っちゃって。マルロ、上を目指すのは結構だが、お前も俺の地位につけばわかる。師団長ですら自分の思うように動けるわけではない。上に与えられた仕事をこなすだけの存在だ。師団長、それでも自分ならやれると信じています。この世界の不正を正すことなら俺は何でもやる。クソ真面目なやつだ。だが俺も若い頃はそんな熱意を持っていた気がするがな。お前の目指す道は平坦じゃないぞ。その覚悟があるなら好きにしろ。はい、師団長。こういう空気苦手。おい、エルヴィン。ナイルか、憲兵団の仕事はどうだ。相変わらずだ。上に言われた仕事をこなすだけさ。そっちこそまた博打めいた作戦を考えてるのか。俺はこれしか能がないからな。秘密主義も相変わらずか。それでよく部下がついてくるもんだ。ありがたいことにね。俺を信頼してくれているようだ。上に立つ者はその信頼に応える責任がある。俺はとてもお前みたいに博打を打つ気にはならん。部下に無理を強いているのは分かっているさ。いつも無茶ばっかりしやがって。まあまだくたばってないだけマシか。お前はきっと早く行っちまうもんだと思ってたからな。ああ、思えばお前とは一緒に調査兵団を志した仲だった。しかしお前は行きつけの酒場の女に恋をし、一人の女性を守る道を選んだ。ああそうだ。俺はお前や他の同期を裏切り、今日まで抜け抜けと生き延びた。そんな言い方はよせ。お前を尊敬している。俺たちにはできない生き方をお前はやったんだ。そいつはどうも。ウォールマリアが突破されて5年か。ああ、時が過ぎるのは早いものだ。あの頃はまだエルヴィンも分隊長だったのに、今や団長だもんね。私の他にも団長となりうる人材はいたはずだが、皆巨人の犠牲となった。彼らだけじゃない。この5年間で実に多くの兵士を失った。それを無駄死ににさせないためにてめえがいるんだろうが。そうだよ、彼らの死は無駄じゃない。この5年で巨人の研究も随分進んだんだよ。ウォールマリアの奪還にはさらに時間と犠牲が必要だ。みんなこれまで通りついてきてくれるか。今さら何を言ってる。まったくだ。
私ももちろん付き合うよ。だからさ、エルヴィン、調査兵団全体でもっと巨人の捕獲に力を入れてさ。その提案は却下だな。この拠点少々汚れていますね。それは重大な問題だ。早急に取り掛かるぞ。さっき言われた場所掃除しておきました。ああ、見てくる。次はここをやれ。まだ続けるのか。これが兵士の仕事かよ。おい、エレン、なんだあれは。はい。お前、掃除をなめてるのか。塵が一つでも残っている場所で気持ちよく休めると思うのか。塵一つ、何もそこまで。例えばお前が掃討作戦に参加したとする。巨人の生き残りが 2,3 匹なら作戦成功と言えるのか。いえ、それは。分かったら全てやり直せ。生きて帰って初めて一人前。それが調査兵団の通説だ。そんな中、あいつら、俺の班の奴らは何度も生き延び成果を残した。だが新兵のやつ、俺の巨人討伐数を話したらビビってたぜ。思惑通りだな。ねえ、昔はそんな喋り方じゃなかったよね。それが仮にもしリヴァイ兵長の真似してるつもりなら本当にやめてくれない？俺を束縛するつもりか、ペトラ。俺の女房を気取るにはまだ必要な手順をこなしてないぜ。前にペトラがオルオの喋り方を芋臭いって言ったのを気にして変えたんだろう。オルオらしいな。見当違いもいいところだ。お前らは目を開けていても起きてはいないようだ。どうせ寝ぼけているならちゃんと疲れが取れるよう横になっておねんねしたらどうだ。お前、いつか舌を噛み切っちまうぞ。待ってろ、俺はいつか必ず巨人を絶滅させる。もしかしたら変身前のエレンでもある程度は肉体を再生できるかも。よし、彼の指を落としてみよう。分隊長、残酷すぎです。新兵でもさすがに怒ります。おい、クソメガネ、下手に奴の体をいじくり回して死なせんじゃねえぞ。やっぱり巨人化してからの実験じゃなきゃダメか。そういえば巨人化する時の蒸気が気になるな。できるだけ近くであれを観察したい。よし、私が彼に密着した状態で巨人化してもらおう。分隊長、危なすぎです。大怪我しますよ。そういえばあの時熱くなっている皮膚はどれぐらいの温度なんだろう。試しに変身後の彼の皮膚に生卵を乗せてみよう。美味しいオムレツができるんじゃないか。分隊長、家庭的すぎます。まあでも今出た中では一番いいですかね。おい、モブリット、頭にハンジのクソでも詰め込まれちまったのか。うわっ、なんですか。あ、ごめん、気にしないであげてくれるかな。新兵の匂いを嗅ぐのは彼の癖なんだ。気にしないでと言われましても。悪意は全くないんだよ。黙って嗅がせてあげれば気が済むから。
ああ、もういい加減にしやがれ、このド変態野郎。なんだ！神聖なる壁を疑ってはなりません。神の手より生まれし壁は信仰心を捧げることでより強固になるのです。神を信じる無垢な心こそが巨人から我々を守る術であり、唯一巨人を退けられる力で。ニック司祭じゃありませんか。なんでこんなところで演説してるんです？我々は兵団の人間にも正しい教えを伝えたいのだ。壁に触れない限り私たちは脅かされることはない。5年前もウォール教はそう言ってましたけど、結局は超大型巨人がやってきましたよね。本来触れることすら恐れ多い壁に兵団が手を加えた。そのことが招いた災いだ。巨人の侵攻に対抗するなら壁の強化や武装は必要不可欠です。よさぬか、この不届き者め。貴様らはあの壁を人知の及ばぬ神の偉業を見てもまだわからないのか。話にならないね。行こう、アルミ。あの人たちのせいで壁上を武装することさえ時間がかかったんでしたよね。ああ、あの壁に対する狂心的な態度、いつか私たちと調査兵団と衝突するかもね。おい、ちんたらやってんじゃねえ、ちゃんと働け。あ、はい。あれは確かトロストクの紹介の会長だね。内門を通って住民が避難するとき、彼らより先に自分の荷車を通そうとしたと聞きました。有害な獣め。兵団の上層部とも懇意だから始末に負えないんだよ。兵士が住民の命や財産を守るため奉仕するのは当然だと思っているから、無茶な要求もしてくるんだ。誰に対しても威張り散らしているし、きっと従業員の人たちも苦労しているんでしょうね。なんだ貴様、文句でもあるのか。いえ、とんでもない。会長には感謝してるんです。この仕事のおかげで食いっぱぐれずに済んだんだから。当たり前だ。俺がいる限りお前らを路頭に迷わせたりはしない。え、これからもお願いしますね。うん、有害なだけでもないように見える。へえ、これは意外だね。自分勝手で横暴な人だと思ってたけど、彼らにとっては立派な上司なのかも。どうも、ピクシス司令。おお、お主か。訓練兵団の教官の仕事はどうじゃ。楽とは言えませんな。抜け毛が増えたのもそのせいか、頭頂部がわしと似てきたようじゃ。おたわむれよ。時にエルヴィンの様子はいかがです？最初は噂通りの堅物かと思っておったが、それだけの男でもないようじゃ。ええ、政治や謀略が苦手だった私とは違って、恐ろしいまでの知略を備えた男です。人類の未来のためならば手段を選ばず、非情な判断を下すことも厭わない。失礼します、ピクシス司令。エルヴィンか、今ちょうどお主の話をしていたところじゃ。キース団長。いえ、失礼。今はキース教官でしたね。ふん、久しぶりだな。元団長がお主を褒めていたぞ。希代の知恵者じゃとな。買いかぶりです。私には博打しか能がありません。おやおや、まったく食えん男じゃ。ええ、だからこそ調査兵団を束ねられる。エルヴィンに後を任せたのは正解だったようです。キッズ、お主もたまには羽目を外した方がいい。今夜飲みにでも行かんか。はあ、寿司
シンでお供します。自分も行っていいですか？いいぞ。だが男三人というのも花がない。リコ君、お主も来るか？わしのおごりじゃ。私は構いませんが、よろしいのですか？美女におごるのなら大歓迎じゃ。美女？じゃあそういうことで、今夜はバーッと行きましょうか。ああ、酒場中の瓶を空にしてやろうぞ。指令はあまり無茶なさらないでください。体を壊されては困ります。なんじゃ、ノリが悪いの。今夜くらいはいいじゃろなあ、キツ。いえ、彼女の言う通りかと。ん？手厳しいの。まあ仕方ないか。飲みすぎでくたばるなんぞ、わしも本意ではない。せめて戦場で死なんことには、先に死んでいった他の兵士に顔向けできんからの。司令。おっと、湿っぽくなってしまったか。早々に明日へ向けて英気を養うとするかの。ということは、今日の仕事は終わりじゃ。酒場へ繰り出すぞ。はいはいはい。佐藤、私にお話があるとか。エルヴィン、君に確認しておきたいことがある。調査兵団の方針については今までと変わりないかね？はい。ウォールマリア奪還のため、シガンシナクへ至るまでのルートを模索中です。ウォールマリアへ大部隊を送るにはどの程度の労力と時間が必要だ？少なくとも1000人以上の兵の犠牲と20年の歳月が必要でしょう。なんと、まあ20年後か。老いぼれには長すぎる期間だ。体制も大きく変わっていくだろう。今は偉そうにふんぞり返っている連中も、その頃にはとんでもない集体を晒しているかもしれん。はい。つまりだ、その頃には私も総統の座にはいないだろうな。現実的な数値でないことは承知しています。いや、皮肉で言ったのではない。その頃には君や憲兵団のナイルのような世代がトップを務めるだろう。とはいえ、私もくたばる前にやりたいことがある。おいてもなおな。Ha ha ha ha.